じゃあ台の楷書に行きますね。中心から45度に近い感じですね。そしたら、少し右に上げていきますが、この長さより少し長めです。で、閉じたら、この中に収まるように、横の長い口ですね。口の留め方だから、こことここを残します。ところの楷書に行きますね。少し右上がりですね。これも同じく角度を合わせて、内側に入ってきて閉じます。この空間よりここは少し狭くて大丈夫です。そしたら立ててから払ってきますね。少し上の位置から、これも45度に近い感じですね。まっすぐに持ってきてから払います。ちょうどこの口の真ん中あたりに来るかな、この横の線がね。そしたらまたこの線の真ん中から辺よりも長く持ってきて抜いていきます。台の行書に行きますね。バランスはほぼ楷書に似た感じですね。45度打ち直して右上がりに持っていって抜いて、またこれを抜いてここにつながりますね。上の角度に合わせて、この角度に合わせて、で最後は横、これよりもこの線は、上にいた方が良いです。じゃあところに行きますね。バランスはほぼ楷書に似てますのでね。抜いたら受けて、内側に入って閉じたら立ち気味に持ってきて軽く止めてます。じゃあ少し上の位置から反りを入れて抜いて、ここにつながりますね。半分あたりから軽く止めてる。